こんにちは、シャムネコです。ジャンガリアンハムスター、ジャンハムだよ。漫画の紹介をさせていただきます。今回紹介する作品タイトルは偽物の錬金術師です。1巻と原作ラフ版の話になります。これからネタバレなどがありますので、気になる方はご注意ください。この作品を簡単にまとめますと、異世界転生して錬金術師になった主人公と奴隷少女の異世界生き残りバトルファンタジーです。異世界転生する際にチートをもらったのはいいけれど、非戦闘スキルを選んで錬金術師として生きることにしたため、自力で材料確保ができず効率が悪い生活スタイルになってしまいました。スキルに関してもいろいろ警戒しないといけないことが多いために、絶対に情報を漏洩しない味方が欲しくて、異世界転生すぐでは躊躇していたんですが、生活のためにと意を決して奴隷を購入することにしました。奴隷の購入にすごく葛藤してるのがわかる。実際奴隷少女に泣き落としされて揺らぎ、エルフの女性がひどい状態で置かれていて、もうかなり限界なのを見て2人まとめて購入することを決意してしまうくらいです。あいい人だ。一応足元見られないようにちょっと演技してみたりしたんですが、結局高額で買わされます。この主人公本当に筋金入りにお人よしなので、こういう演技はダメです。にべもない。この国の奴隷は呪術の契約によって縛られています。かなりしっかりとしていて特殊な設定です。基礎契約はどの奴隷も同じく、1主人の命令は絶対、21に反しない限り自分の生命を守る、これに個別の契約が載せられる。この少女の場合は31日の基本報酬はこの奴隷が働いたことで得た利益の 3% 以上、4 80万ゼニーを主人に支払うことで自由市民の権利を得る、5この奴隷への罰は正当なものでなくてはならず、不当な暴力を与えてはならない、などになります。あれ、奴隷に給料を支払うことになるんだ。奴隷落ちしても努力して働けば市民権を得ることができると100年前からこの国では決まっているそうです。でもエルフの女性に関しては1、2のみなので給与が発生しません。どうしてお給料ないの？この基本報酬が設定されていない100年以上前の奴隷だからです。こんな感じでちょっとした設定がいろいろ絡んでいたりします。なるほど。そしてもう一つ、この給与に関して細かく説明した理由があります。まず持ち家に帰っていろいろエルフ女性の状態確認とか奴隷少女とやることの情報交換とかを行った後、最終的に主人公はとてもお金を稼がなくてはいけなくなります。思った以上にエルフ女性の回復が大変だったってこと？それもありますが、異国の奴隷少女ノラというんですが、彼女の奴隷契約は行動への報酬ばかりではなく、感謝など心の利益も加算されます。つまりノラに向かって本当に助かったありがとうとか、彼女の体に触れてすごく気持ちがいい思いをさせてもらった嬉しいとかも利益が出てしまうんですね。ああ、それってつまりノラが色仕掛けして主人公が嬉しくなったら利益が出ちゃうってことになるんだ。はい、というわけで一晩仲良く過ごしたらノラに200万ゼニーの利益が発生しました。市民権得得が80万だからもう奴隷解放になっちゃうやつだ。あっという間だったね。ここからがこの主人公のすごいとこなんですが、ノラは奴隷解放を望みません。これほど稼げる仕事はないとこのまま継続を希望するんです。嫌なら命令すればいいと挑発というか、甘い主人に奴隷が舐めた口を叩くぞと言っているんですが、主人公は喜ぶんですね。お金をがっぽりむしられてもそれくらいの価値がある人がそばにいてくれるのは幸運なことだと、お金は頑張って稼ぐから好きなだけいてほしいとニコニコ笑顔で言うんです。それ、ああ、そういう人なんだ。ノラもそんなんじゃ毒気抜かれちゃうね。一旦奴隷解放してから働いてもいいんじゃないかとか言うくらいですからね。この主人公、奴隷解放されると契約がなくなるから奴隷のままの方がノラにとってお得だという理論で OK 出すくらいです。情報漏洩しない味方が欲しいという当初の目的も、奴隷は自分には向いてなかったと諦めて言うような性格です。ともあれ、こういう理由でお金稼ぎについて本格的に頑張ることになります。
そりゃあ一日で市民権を得得するような金額よりも高い奴隷の給料が発生するなら、かなり稼がないといけないね。主人公は錬金術師ですが、そもそもどうしてその職業を選んだのかというと、転生時に2つ選んだチートスキルのうち1つが天地万物のレシピという、作りたいもののレシピ、必要な材料や手順をレシピノートに出すことができるものだからなんですね。このレシピの所有者がレシピ通りに作れば、どんなに下手でも必ず完成します。つまり作るものさえ吟味したらお金稼ぎは問題ありません。ただしこのレシピ可視化されているので、他人が奪うことができます。他人が奪う。もう一つはセーブメーカー。念じるといつでもセーブポイントという宝石を作ることができて、その宝石を砕くことで宝石を作った時に戻ることができるものです。ただし代償で、砕いた時に一番大切なものの記憶や気持ちが失われます。セーブできるのはいいけど代償あるんだ。というか、なんかこう錬金術でお金稼ぐとか割と平和なスローライフなお話かと思ったら、どことなく設定が不穏じゃない？正解です。主人公にこのチートスキルを選ばせて異世界に転生させた神様の狙いは、チートスキルを持った転生者の戦いを見ること。最低な神様が暇つぶしに行っている異世界転生者バトルロワイヤルです。 1.2 年周期でこの世界にチートを渡した転生者を送っています。めちゃくちゃ物騒なお話だった。そんな他人を蹴り落とさないといけないような話で、このお人よしの主人公が生き残れるの？バトルロワイヤルを従っているのは神様だけです。転生者は転生者で思惑がありますし、この世界で生きているキャラも様々な考えがあります。もちろん平和な理由だけではありませんが。そっか、エルフの女性だってなんでこんなことになっているのかわからないし、ノラだって異国生まれってことは理由があってこの国で奴隷になっているんだろうし、今の時点もいるキャラみんな背景すごそう。このお話、出てくるキャラには必ず理由がありますし、やっていることはほぼ伏線がありますし、設定と伏線の収集がものすごいです。ごっくり、それはすごく読み応えあるね。そして出てくるキャラ、ほとんど感情のニコゴリです。極太感情があるってこと？心からの感情がですね、すごく生々しく重いです。本当にものすごくサイコパスかなってくらいとんでもない性格や感情を持っている人がいっぱい出てきます。怖い怖い怖い。正直主人公とノラの組み合わせはかなり癒しになります。それだけ仲良くなるのは楽しみだけど、比較しないといけないのが怖いよ。ちなみに戦闘ですが、主人公側はあまり攻撃手段を持っていないので基本的に頭脳戦です。手持ちの手段を吟味して先を読んで相手を読んでやり合います。味方にしたり増やしたり見つけたりして対抗策も増やしていきます。味方増えるの？味方が確定するまでは分かりませんけどね。やだ、不安しかない。キャラの背景は話が進むといろいろ出てくるので経過は知れます。ニコゴリですけど。ドロドロ重たいってことか。それでは感想をまとめます。 1. 異世界転生もの、 2. 錬金術系、 3. 異世界バトルロワイヤル。というところでしょうか。エルフの女性はここと呼ぶようになるんですが、かなりマイルドに言ってもえぐい状況なので、このあたりは注意ポイントです。主人公がしようとしているのが回復ばかりじゃなくて修復って言ってる時点でお察しと言いますか。しかもただ体へのダメージだけではなく、彼女は呪いも受けています。とんでもないくらい、ものすごく念入りにひどい目に遭ってる。とにかくもうノラが頼りになります。彼女は呪術師なんですが、その知識と手腕で主人公たちを守ってくれます。ここの呪いについてもノラじゃなかったら対処できなかっただろうなというくらい、呪術師としてすごい腕の持ち主です。なんだかんだで主人公、ものすごく良い奴隷を購入したっていうか、縁があったってことだね。正直ノラがいなかったら、下道神様が仕組んだ異世界バトルがなくても生き残るのは難しかったと思いますね。レシピのおかげでお金を稼ぐものを作ることはできますが、
自衛手段がないとそもそも生活するのも危険なんですよ。錬金術師たちは鵜の目鷹の目で金になる良い手段を探しています。身を守ることもできないのに金稼ぎしている新米錬金術師がいたらかなりの確率で大変な目に遭います。怖いし世知辛いよ。というかそういう意味でも生々しい命のやり取りがある。だから主人公が一人で生活しているときはあまり無理な金稼ぎをしなかったんですよ。一応お人よしなりにいろいろあったのでそれなりに警戒はしているんです。警戒した上での野良への態度があれだと。主人公懐に入れた相手にものすごく甘いので。あと野良に対しては本当に見た目と性格と性質すべてがクリーンヒットするくらい好みっていうのもあります。おっと好みでもあったんだ。相性がいいっていうのもありますね。主人公はとても善人でお人よしですがそれでも敵だと判断することはしっかりして見る目はあります。ここの呪いを解いた途端にやってきたアグノシアへの見解も的を得ていますしその後の判断も問題はありません。ノラにもちゃんとほうれん草しているので自分勝手に動くキャラでもないです。ノラにはだらしないお人よしという評価を受けていますが原作であるラフ版を読んでみると主人公の変わらないお人よしがどれだけ筋金入りのものであるかが知れます。1巻を読んで続きが気になる方はラフ版もぜひ。原作ラフ版は完結してるの？完結してますし前日譚や外伝第2部以降もあります。戦闘も頭脳戦も伏線回収も素晴らしく緻密に構成されている作品なので世界観と設定がしっかりしている作品が読みたい人にはとてもおすすめです。今回の感想はここまでです。今後もいろいろなテーマでいろいろと感想を語りたいと思います。面白いと思った方はチャンネル登録高評価ボタンをお願いします。それでは最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。またね。またよろしくお願いします。